皆さんどうもこんにちは。今回はトロント大学の研究結果をもとに一日中ぶっ通してゴリゴリに集中できる方法について動画で解説していきます。では行きましょう。まず早速集中力についてですが、一昔前は集中力は有限だと考えられていて、例えば車はガソリンで走りますけど、僕たちの脳もウィルパワーと呼ばれるいわばガソリンのようなものを消費しながら集中すると考えられていたわけで、例えばウィルパワーを余計なことには使わないように節約しようとか、集中力は有限だからこそのテクニックがいろいろあったんですけど、最近ではこれが覆り始めて、実は集中力ってなくならないんじゃないのといったことが分かってきて、まずはトロント大学が 17,621 名もの学生を対象に17週間追跡した研究を解説させていただくと、 17,621 名全員に学校の勉強や試験対策ができるウェブ上のトレーニングを受けてもらって、参加者のアクセス記録や勉強の進捗具合のデータなどを分析し、本当に集中力が減るのであれば勉強の始めの頃と終わりの頃で差が出るはずでしょみたいなことを調べた結果、もちろん誰でも疲れはするんだけど、1日を通してタスクをやり遂げる能力やモチベーションが減っていくという証拠は見つからなかったよと発表されていて、本当に集中力というものがすり減っていくのであれば、夜はガクンと能力が下がったりモチベーションが下がっているはずなんだけど、その事実が確認されなかったということで、集中力が減らないという事実を超わかりやすく言うと、例えば仕事終わりに友達と遊びに行ったとして、もちろん疲れはしてると思いますけど、いつも通り友達との会話は楽しいじゃないですか。会話ももちろん集中力や頭を使うわけですが、本当に集中力というものが減るのであれば、仕事終わりの夜なんかに友達と遊べば会話も集中できずグダグダになっちゃったりするはずなんですよ。夜は集中力が減って全然楽しくないから、集中力が全開の朝に遊ぶのが一番楽しいとか思ったことないわけで、この感じ分かっていただけますかね。疲れはするんだけど、別に朝遊んだパターンと夜遊んだパターンで友達との会話の楽しさが変わることはない、要するに時間帯によって会話が難しく感じることはない、イコール集中力や能力は変動してないでしょというわけなんです。ただですね、集中力は減らないんですけど、目の前のことに対するモチベーションは減るんですよ。このモチベーションは減るというのがめちゃめちゃ重要で、以前はウィルパワーがなくなったから集中力が続かなくなると考えられてきましたが、実はそうじゃなくて、目の前のことに対するモチベーションがなくなって脳が集中したくなくなっちゃうと、やる気がなくなっちゃうから集中できないと。要するに脳みそ的にはまだまだ全然やれるよと、でももう飽きちゃったからやりたくないんだみたいな、すごい子供みたいな理由で脳が集中したくなくなっちゃうのが原因なわけなんです。同じことをずっとやっていると目の前のことに対するモチベーションは下がります。ただ目の前のことをしているときは他のことに対するモチベーションは上がっていくので、一日中ぶっ通しで集中するためにはいくつかのタスクに分けてタスクを切り替えていくのが重要で、例えば勉強だったらずっと国語ばっかりやっていると脳が飽きてやりたくなくなっちゃうと、国語を25分やって25分経ったら数学をやって、次に英語をやってみたいな感じで、次々にやることを変えていくとモチベーションがずっと高いまま維持されるというわけなんです。あと国語を25分やると国語に対するモチベは一旦下がりますけど、数学とか英語をやってる最中に国語に対するモチベーションは回復していくわけで、だいたい3つから4つくらいのタスクに分けて25分くらいで回し続けると無限にモチベーションが続く、イコール無限に集中できると。ただあまりに似通ったタスクにするのはやめてください。英語の暗記を25分したから今度は数学の公式を暗記しようみたいな感じはやめてと。例えばですけど、腕の筋トレをひたすら続けていると腕はそのうち上がらなくなりますが、スクワットはできるわけで、これと同じように脳の同じ場所ばっかり使っていると疲れたり飽きたりしちゃうわけなので、脳みそも体と同じと考えて様々な部位を上手に使い分けていくと一日中ぶっ通しで集中できるというわけなんです。というわけで実践時のポイントについて解説させていただくと、僕自身はアップルウォッチでタイマーをセットして25分経ったら次のタスクといった感じで仕事をしていて、脳の集中力や意志力は一日中ぶっ通しで続くんですけど、どうしても疲労は溜まります。疲労が溜まるとやる気ホルモンであるドーパミンの働きがブロックされるといった感じになるんで、元気な朝は25分刻み、夕方とか夜になってちょっと疲れてきたなと感じてきたら20分刻み、15分刻みといった感じでタイマーを短くしていくとずっと集中できるかと思います。あとタイマーをセットして猛スピードでやると目の前のことにめっちゃ夢中になれるのと、例えば用意ドンでテストなんかをすると最初はめっちゃ集中できるじゃないですか。
これを初等効果といって、あと制限時間が残り3分とかになるとまた集中できる。この効果を終末効果と言ったりしますけど、25分刻みとか20分刻みでタスクを入れ替えていくと、よしやるぞの初等効果と、もうすぐ終わるぞの終末効果がめっちゃたくさんあって、集中力も格段にアップする。要するに集中している時間も長くなって、集中している深さもアップと、量と質どちらもゴリゴリにアップする超おすすめの方法なんで、ぜひとも参考にしていただければと思います。というわけで、僕や皆さんの脳は想像以上にすごいわけなんです。ただすごく子供みたいな一面があって、例えばダイエットしたいと思っても、何か食べたいと思ったらケーキやラーメン食べちゃうし、集中しようと決めてもモチベーションが下がったらやりたくなくなっちゃうと。なのでこの脳の特性を理解して、自分の脳みそを上手に誘導してあげることさえできれば、何でもできるようになると思いますので、ぜひ参考にしていただければと思います。あとですね、手軽に集中力をアップさせる方法として、カフェインを使う方も多いかと思いますし、飲み方さえ知っていれば記憶力 30%、 集中力 10% アップと、カフェインは魔剤だとも言えるすごい成分です。ただこのカフェインは取り方をちょっと間違えると効果が薄れるどころか逆効果になってしまうので、複数の海外大学の研究をもとに、カフェインの効果を最大化する方法5選を解説した動画をこの動画の概要欄に載せておくので、ぜひご覧いただければと思います。またですね、今回の動画がいいと思ったら高評価ボタンやチャンネル登録をお願いできれば嬉しいです。それでは最後までご視聴ありがとうございました。